さあ今ねこれ思い切って小倉選手が前受けしたので、はい、これ徳島勢がね 前受けかなと、はい、そして2番の筒井選手がその後ろですから、まあ、ここに多分7番の鳥取選手がね上がってくるかなと思います。そして、ね、2番の後ろには1番がついてますね。稲川選手はやっぱりこの鳥取選手ラインについたと思うんですよね。そうですね、まあ、ここでこれから、ね、8番の渡辺選手が上がってきて最終的に鳥取選手ラインの3番手の池田選手まで上がってきますけど、まあ、4番の久米選手は、ね、1番先頭まで行きますと、まあ、これで多分久米選手が小倉選手の前に入れば隊列は整うと思うんですけど、この時稲川選手ねやっぱり鳥取選手ラインの4番手にいますから、この並びでいくと稲川選手にとってはいい展開になると思ったんですけど ね、まあ、でも鳥取選手もほぼ、まあ、久米選手も先行はありますけど、和田選手があんまり、ね、そこに先行しないタイプなので、はい、どちらかというと鳥取選手もこう余裕を持ってかけられますよね、はい、まあ、これで周回重ねていき、ね、まあ、最終的には後方にいる和田選手が最終的に動き出すと思いますけども、まあ、今隊列ね整えながら周回重ねてますけど、まあ、心当たりからね和田選手も最終的に動いていくと思いますけども、今ここでね残り3周で和田選手がね上昇していって、稲川選手がこれに切り替えるのかそのままね鳥取選手ラインにいるのかなと思ったんですけど、ここうまく切り替えていってここで一瞬和田選手は止まったんでね、あ、先行もあるのかなと思ったんですけど、すかさずね切り入ったので、その上をねやっぱり一気に稲川選手は切ったから、あ、これでここで鳥取選手がね残り2周で出てきますから、はい、これ十分番手戦にね名乗りを上げるかと思いきやね3番手だったというね、結構後ろの様子も伺ってたので、ね、もう狙ってるなと思ったんですけどね、ちょっとこれね3番取ったんですけど、ここまで良かったんですけど、まあ、まくっていったところがちょっと稲川選手にとっては、はい、範囲につながったのかな、やっぱりここまくらずにやっぱり中は突っ込むとかね稲川選手らしいレースした方がねまだ良かったのか、まあ、そこをうまく小倉選手がね、うん、伸びてきて、まあ、鳥取選手に迫る勢いでね来てあわや行っちゃうかなというところが来ましたから、まあ、小倉選手も年齢重ねてますけどもね、やっぱり伸び足はねしっかりですね、はい、4コーナーからゴールに、ね、伸びるスピードは衰えてない感じがしましたね、はい、まあ、これで、ね、準決勝に小倉選手と、ね、はい、鳥取選手まずはね勝ち上がりましたんで、はい、まあ、また期待したいと思います、はい。